皆さんこんにちは。今日お時間いただきありがとうございます。急遽お時間いただきました。今日お伝えしたいことがあってきました。福島で、東京電力原子力災害から4年半が過ぎました。今福島から武藤瑠衣子さん、それから札幌避難の宍戸貴子さん、そして千葉から木本さゆりさんのお話を伺いました。被災地の現状、それから避難者の現状、詳しく聞けたと思います。私は今京都の南部に避難しています。京都南部には、私がつながっている、日常的につながっている避難者、避難移住世帯は大体30世帯100人ぐらいです。4年半が過ぎて、さまざまなことが私たち避難世帯の中にも起きています。病に倒れて亡くなった方もいます。逆につい先日新しい命が誕生しました。いいことも悲しいこともいろいろありますけれども、これからも私たち助け合って避難移住のこの暮らしを守り続けていきたいというふうに願っております。本当に全国各地にちりぢりになって、それぞれの場所で苦難を抱えながら避難者が暮らしています。把握されているだけではもう12万人でも、私たち行ってみれば本当によく分かります。そんなふうに登録されていないで自力で避難してきている人たちが本当に大勢います。どれだけたくさんの人がいるか、それを把握さえしていない、4年半経ってもそんな現状の日本です。先ほど木本さんも話してくださったように、被害者の支援のために制定された子ども被災者支援法、これが本当に骨抜きにされてしまい、今年の夏はそれにさらに大変な変更が加えられました。支援対象地域に対して新たに避難する状況にはないという文言が明記されました。これは支援法の精神に、理念に完全に背く、本当にひどい基本方針改定だったというふうに思います。そして自主避難者と呼ばれる区域外避難者の命綱ともいえる住宅支援は今後打ち切られることが決まっています。避難区域に指定されていたところもこの2年以内にどんどん帰還困難区域以外は解除になっていきます。本当にちょっと信じられないような帰還政策が強行されていっている状態です。この政策の推進の過程に、先日の安保法案の強行にもあったように、民主主義というものはありません。私たち当事者がそこの意思決定のプロセスに入る、私たちの意見が反映されるという隙はありません。これを何とかして変えたいと私たちは願っています。私たちはこの状況に抗って、避難の権利を求める全国の避難者のつながりを作ろうというふうに今準備を進めています。ようやく10月末ぐらいに発足のめどが立ちそうです。10月の最終週に発足の集会と記者会見を行う予定です。全国各地に散らばっている避難者の皆さん、本当に一人一人は小さな力かもしれないけれど、私たちが一人一人がつながることで、これからずっと長く諦めずに声を上げ続けることで、大きな岩も崩し、大きなものを動かすっていうことができるというふうに信じています。私たち避難の権利を諦めるというわけにはいきません。それは今避難しているたくさんの避難者の人たちの命、暮らし、尊厳、そういうものがかかっているものだからです。それのみならず、今関東東北、福島のみならず関東東北の広い地域の汚染を被っている地域で暮らす人たちに不可欠の権利として、この避難の権利はあります。さらに今子どもたち、甲状腺がんが多発していて大変心配です。甲状腺がんが多発するような地域に暮らさなければいけない子どもたちのためにも、避難の権利ということは絶対に
実現していかなければいけません。その保障を実現していきましょう。私たちは全国各地散らばってしまって、これからどうやってそれを大きな動きにしていくか、本当に模索の中にありますけれども、一歩を踏み出そうと思います。ぜひ皆さん力を貸してください。ここにいる避難者の皆さん、ぜひつながりましょう。そして皆さんご存知の避難者の方に、こういう動きがあるということをお伝えください。私たちが全国でつながることでできることが必ずあると思います。皆さんの力とお知恵をお借りしたいと思います。どうぞよろしくお願いします。